こんにちは。日本能率協会の磯野です。2013生産革新総合大会1日目のオープニングセッションをご紹介いたします。この大会では毎年特別講演として企業経営者をお招きしております。今回も3名のご講演者をお招きいたしました。ご講演順に三菱電機株式会社執行役社長の山西健一郎様、富士通株式会社代表取締役副社長の佐藤秀之様、富士重工業株式会社代表取締役副社長の近藤淳様です。3名のご講演者はいずれも生産技術領域でご活躍されてきたご略歴をお持ちの方々です。ものづくり担当者の集いという本大会の場にふさわしい方々をお招きすることができました。現在の競争環境において、あるいは未来社会へ向けて製造業各社が目指すものづくりとは、さらにはどのような新たなるチャレンジをしていくのかについて、経営者としてのお考えに加え、生産領域でのご経験を踏まえたお話がお聞きできる大変貴重な機会となります。